はい、どうも始まりました。毎度おなじみゆうご .tv でーす。お届けするのはあっし佐久間ゆうごです。こちら千葉県旭市 JR 日形駅から徒歩30秒ほどにございます手作りアクセサリーの店ラスタ、こちらから全世界に配信しております。早速本日も秋の夜中に読みたいおすすめの本、目次読みをしていきたいと思います。本日ご紹介する本はこちら、でん、電子工北野武史、バカ野郎枝豆。はい、ってことでこちらの本はですね、コンテンツ目次が大まかにしか分かれてません。第1章から第5章まで分かれてるんですが、こんな感じです。第1章、精子の問題。第2章、教育の問題。第3章、関係の問題。第4章、作法の問題。第5章、映画の問題。まあ、こちらに大まかに分かれてるんですが、ここからちょっとページをめくりつつ、細かなカテゴリーを読み上げていきたいと思います。編集とかしないんでちょっと間が空いちゃうんですけど、すいませんが、第1章、学生時代は死ぬことが怖くてたまらなかった。なるほど。次に、物体は激しく動けばそれだけ摩擦が大きくなる。次に、死んだらどうなるか、死ねば答えが出る。気づいた時にはもう手遅れなことはみんな気づいているのではないか。第2章、教育の問題。人間は平等じゃない、努力したってダメなものはダメ。次に、法の下の平等を勘違いしてはいけない。なるへそ。自由がそんなにいいものならなぜサッカーが流行るのか。オタクの本質。携帯電話とインターネットによる人類総奴隷化の企み。第3章、関係の問題。人の成功を喜ぶことができる人は幸せ。俺一人を作るために何万人死んだと思ってるんだ。女の子とセックスをしながら漫才のネタをノートに書いていた。バカ野郎、俺が乗ったらポルシェが見えねえじゃねえか。金がないことを下流社会という下品さに誰も気づいていない。第4章、作法の問題。シルバーシートが必要なおかしな時代。相手をいい心持ちにすること。女を口説いている男の隣でスケベな話をしてはいけない。デジタル化する情報に知性が低下していく。人類の英知を集結して、人類の英知を結集して人間の脳みそを退化させている。蔓延するインチキ臭さ、甘いみたいな感じ。第5章、映画の問題。飢餓に苦しむ人々の横で映画を撮っている不条理。好きな映画を作ることと作った映画が好きなことは違う。描き慣れた絵はいかにうまくても感動しない。ヨーロッパのファンは俺が本物のマフィアだと信じていた。俺は介護老人タイプの映画監督。神様はどうしていろんなことを俺一人にかぶせるんだろう。の第5章までです。ぜひ秋の夜中におすすめの一冊、北野武史全思考、読んでみてはいかがでしょうか。それではこの辺でドローン。 Ah!